はい、残念でした。エンジン全ばらしですね。オイル、はい、モードを出す。はい。どうしよういいですか。これでいいんか。下の方に。あれ積む？あれ。あれ。チビ？あれ。チビ？一応エンジンかかるよちゃんと。あ、チビ？うん。かかるの？ハーネスやり直さなくちゃいけないけど。あれにする？チビに？でバラバラだ。一からやり直どうすっかな。でもほら。ベアリング届いてねえしまだ。あ、どっち？あれの？ああ、わけわかんないです。もうだからこっちにコンパクトなんですけど。あ、そっか、これもか。切れちゃった。じゃーん、バラバラだぜ。あ、ジミさんこれだ。音どうなる？音どこなの？ああ、調節用に入ってら。あ、これだ。こっちだ。切れてる。それで、じゃあ、それ、あ、もうそれも切れてる？切れてるね。出てるね。で、もうそのクランクもダメ？僕やったことないですよ。どうするんだろう。クランクは？クランクごとこうか？ここの人がいいですか？いやもうここらはもうそんなそれしかないのかなとか思ってたんですけど。OK って書いてある。OK。それ OK ってこと？ OK って大丈夫ってこと？ OK って書いてある。ほら、商品届きました。これであれなんです。左右かまして
ガタこないようにしてんの？うん。わかんないね。でこんなパーツ出てくんですかこれ？これガタあんのかな。プランク、一応中古のプランクはあるけど、そこにそればらせば。ああ。でこれがなかったらダメなんでしょ結局？いや、別になくてもいいみたいな。あ、なくても平気なんですか？横の揺れはある程度の許容範囲。ただこれはまあ多少揺れるからこれ入れたんじゃないの。じゃあこのカチカチ音の原因っていうのはこれじゃない？これじゃないんじゃない。これがカチカチ音出してたらもうバラバラだろう。でそんだけ綺麗にスムーズに回ってればそうなんですか？問題なんかないですか？いや、このぐらいは回るよ。大丈夫だよ。なんかでもちょっと引っかかりがあるよね。どうしたもんかね、ここから。もうあとは考えられる。一緒？一緒じゃねえだろ、一緒。一あ緒動いてねえんだから。エンジンかかった時回ってるのあるぞ。結構だけど当たってないですか？俺デコボコしてますね。ね。こっち側だけいや、デコボコしてる。当たってるっていうか、ここは本来回ってねえはずだから。回ってねえよ。ここは押さえてある。中が回る。これはここに固定される。本来はあれか。固定されてるのが回っちゃってるの。だからこうやって傷ついてるんですか？デコボコしてるんですか？ついてるけど、それで音出ちゃってる。揺れそうな。なんか揺れそうだね。これでか？本来はスコンと入るところをこうやって動いちゃうから。結構なんかガタきてるような気がする。クランク自体が？何にしてベアリング？注文した方がいい？クランクとベアリング。あと納期2週間とか言われちゃうかな。
あれバラバラハイブリッド。バラバラだけど帰れんのこれで。大丈夫。あれがいるから。ゴリラがいるから。駅までぐらいなら乗っけてってあげてもいいけど米ちゃんでも誘って電話してカダビネも連れてってもらおうかな。なんでお前におごんなくちゃいけねえんだよって言われて。電話したんだけどさ、はい。金ないからおごってくれって電話したんだけど、なんで金ねえんだよって言われた。自分で出せよとか言ってました。うん。あ、お頭上げすぎ。長さ的にはどう？それちょうどいいです。どうか？緩み止めの時代は大丈夫。やっていいですか？あれバスケットがいない。着きました。それももっと思うんだけどね。手術は成功？知らね失敗。知らねえよね。俺が昔作ったやつ。とりあえずから聞くだよ。はい。間違いはねえよな。直ち何？切れない。切れない。ユトロに入らない。なんかやっちゃったかな。ギアが入らない。
大丈夫そうですね。でもな、安物のクランクだからな、入ってんのが。